10月26日、そして27日にボートレース琵琶湖でシトミトが開催するボートレースコロシアム 3-on-3 にちなんだドリーム戦、コロシアムドリームとシトミトドリームが開催されることとなった。このドリーム戦は琵琶湖公式チャンネルで生配信を行っていたが、シトエドはこの日 MC という立ち位置で参加していたため、12レース前に2人で別撮りで収録することに。今回はそんなドリーム戦で勝負する2人の一部始終をご覧いただこう。はい、どうも皆さんこんにちは、こんばんは、江戸セポネです。はい、シトです。ということで、今回はですね、なんとボートレース琵琶湖ルーキーシリーズでコロシアムドリーム、はい、10月26日とで、今ちょっとね、はい、収録の中なんですけども、ちょっと合間に2人が悩んでる間に私たちも予想を決めてきましたので、うん、はい、予想していきたいと思います。今日はね、コロシアムメンバーでボードレスコロシアム 3-on-3 のメンバーで選出したこのドリームメンバーと、うん、ただね、侵入見ましたか？いや、もう決起盛んすぎる。僕はね、もちろんこれ上田選手から買って、もう本命でこれはイニーだろうと思っていたんですが、この侵入展示見せられるとちょっとね、どうなる、やはり本命だけというわけにはいかないかなという感じはありますよね。はい、基本的に乗り打ちです。いくら入れる？2万、合計2万いきましょう。じゃあ各1万円ずつ、各1万円ずつ。 OKOK。 じゃあ首都君どれか。はい、私は本命で135-2。じゃあ私のタイムいいかな。はい、まず1号前、はい、だから1号2と1個かぶってますが、はい、1号前と、はい、で穴としては3あたりです。前田選手、あ、いいと思います。で、前田選手の場合はちょっと広めに買おうかなと思って、はい、3156というところで、あ、僕そしたら1点増やしていい？いいよ。1-25。はい、ということで、じゃあちょっと買っていきたいと思います。まずは首都君が13-2と、1-5。はい、これ1点で、僕が1-5前、はい、でさらには3-1-5-6前と、はい、じゃあ18点ですね、はい、まあまあ全然でしょう。はい、じゃあちょっとこれを2万円で振り分けると、あ、5万円ですね。十分でしょう。あと6万とかもあるし、まあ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 いいんじゃないですかね、はい、じゃあ資金反映して当たるかな。まあね、はい、まあどうでしょう。はいはい、できました。ありがとうございます。あとは的中を願うのみと。はい、はい、やってみましょうというか、まあもう終わったんですけど、まあ結果はね、改めてね、はい、ちょっとレースの方を見てみようというところでございます。で、私たちの解明は、ね、なんだっけ、132125が首都君、はい、で僕は、まあ、穴中穴狙いの1号前3156前と、はい、ということです。これね、春園選手がね、回り直し、これさ、でも俺衝撃、ね、いや俺衝撃だったのが、ね、うん、まあこれ展示、うん、でさ、春園選手、まあちょっとスローで抵抗して入って、まあ5コースまで入りましたと思いきや、グイーンだからね、グイーンとね、あのまさかの回り直ししてますからね、はい、これ展示でもそうだったんだよね、はい、ほら5コースにね、藤原選手が来てで、これカメラワークはちょっと今度良くなかったんだけど、いつの間にかいないんです、ね、いつの間にかいない、あーみたいな、スローに入ったと思いきやみたいな。そう、これの意図がね、何だったのかという、まあ、ある意味展示に忠実だったかもしれない、まあ、確かに、うん、そのままやろうと、うん、だからこう買ってくれてるファンの皆さんに、私は転じても本番でも嘘はつきませんよということなんですか、いうことを、表示してくれたと。それかただね、周りを深くして自分だけ出し抜こうみたいな可能性もトリッキーなね、そう、高度なね、あれだったかもしれないですけど、これででも逆にですよ、ご頭だったら分かるんですよ。まあね、ただ見ててくださいと。まあでもこれはしょうがないけど、加藤翔馬選手はどか遅れしちゃって、もうこの時点で賞レースから一着争いからいなくなる。で、はい、ズドーンとね、上田竜星選手がまたここで刺されてしまったと、トラウマを作ってしまったんじゃないかと心配しておりますこれに関して。ただね、吉川選手いい刺し、いやよかった、この刺しはね素晴らしいよ。
ちょっと上田竜星選手さ、もうなんかあれだ、うん、琵琶湖の1コースちょっとって思ってるかもね、うん、それかちょっとエドセポネムカつくわと思ってるかどっちかだなんで俺なのむしろ光栄なんだけど上田選手に知られてたら。でも決してね、もちろん当たり前だからインコースがさ、うん、不得意なわけじゃないじゃん。いや全然強い、お強い選手ですよ。だからこそ1コースですよ、ね、はい。でモーターも別に悪くないでしょ、今節普通中堅上位ぐらいあったはず、はい、にもかかわらずですよ。216か、まあこれは取れなかったです。てかそもそも2頭も勝ってないでしょ。2頭も勝ってない、はい。やっぱねこれ多分だけど端幕移設したっていうのもある程度ちょっと影響してるのかもしれないよね、うん、あまあね、もちろんもちろん。だ差しやすい、差しやすい。でさらに上田選手もそう今まで走り慣れた水面ではなくなったわけだから、うん、というそういう上での戸惑いとかもあったかもしれないよね。まあそれはあるでしょう、うん、往々にして。吉川選手の回り足も良かったっていうのもあるね、うん追い上げてはいるもん最後、ね、そう。でもこれはね、まあ変えたっちゃ変えたかもね。はい、ドリームだから 1-2-1 っていうのもね考えられたんですけど、うん、我々大敗しました。はい、2万円、はい、まあまあ明日ありますから、はい、一人のドリームが我々にとっての 本命はそこです。本命はそこです、はい、はい。ということでじゃあ明日お会いしましょう。お会いしましょう。お疲れ様でした。はい、今日2日目ですね。いよいよ、いよいよ待ちに待ったシトエドドリームだ。シトエドドリームそこなんですけど、なぜ固定しかいないどこ行った、板橋板橋選手が、ちょっとね欠場してしまったと、はい、残念ながら前走でちょっと怪我してしまったという、はい、こうなったらご定立てで、うん、我々も予想していこうと思ってるんですが、ただね難易度がめちゃめちゃ上がった。上がりました。これねシトエドドリーム一応メンバーはね僕ら好きなメンバー全員選出して、うん、で展開が必ず起きるけど B1 地元エース澤田選手が全ての外枠の攻撃を受け止めて逃げてくれても面白いみたいな番組作り。 そして2号艇黒のトリガーですよ、はい、初優勝も2号艇だったと。そして野中一平選手が、まあ、今回3号艇に入ってますが、はい、一発あるんじゃないか、まあ、3号艇も実はねめちゃめちゃ得意ですからな。まあまあまあ、はい。でさらに、まあ鈴虫くんとおなじみの、はい、伏見がね、はい、5号艇。そして今はもう今節ブリブリ調子いい新海選手がピンピンピン、どんな自在にも自在にどんなところからでもちゃんと取れると。これ1個言っていいですか、はい、くん。分かんないっす。分かんないですよね。だからこれ全然全でもいいんじゃないかと思うぐらいな。ただ動画でさそんなそやるわけにもいかないじゃん。はいはい。一応ね我々もね勝ちにこだわるボートレース系 YouTuber としてなんかやんなくちゃいけないというところ で、ね、はい、まあ、予想していこうじゃないかというところで、はい、はい、僕は決めました。あ本当。あでももうちょっと江戸くんの回目を聞いてから絞りますけど、はい、いいですか先に言って。あいいよ。 1-2-2-1 の3着4、そして、4-1前、あとはもう江戸くんが何買うか次第で絞った方が良ければ絞るしみたいな。僕も澤田選手本当に逃げてほしいんだけど、ちょっとねモーターが良くないんですよやはり。まあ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 、ね、ターンとかいいんですけれども、やはり気力だけでは勝てないというところもある。イン逃げ信頼できる数字じゃないなとモーターとしてはね。うんうんうん。じゃあ僕はですね、はい、まず1頭は一応押さえたい。あ14か16、はい、まあ14、まあどっちも146だね。1頭の46前、はい、そしてもし澤田選手逃げれなかったら僕ね2頭4頭6頭全部これ押さえたいんですよ。ただし2着には1澤田選手絶対残る。あーいいね。そうだそうだ、それだ。それでいきますか。はい、はい、わかりました。それで2万円を振ってください。は3万だろここはシトエドドリームだと次いつかあるか分かんねえぞお前。2万円でとかお前板橋がはい、ということでじゃあ早速買っていきたいと思います。じゃあまず琵琶湖ね、ジュニアスフォーメーションでまずシト君が欲しいのは何だっけ。 1-2-2-1 の 4、はい、以上です。これだけ。はい、僕はそれだけです。あと4-1だったんで、まあ、それは江戸君が抑えてくれて。あじゃあ俺1-2、あそうかそうかで、はい、俺は1-4-6前、これがまず6点ね、はい、でさらに2-4-6で2着澤田入れて1、うん、はい、あ当たるでしょこれ。17点ですね。当たった当たった。はい、合計、うん、でこれで資金配分してちゃん万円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 、はい、
あ、まあ倍ですね。うん、まあいいんじゃない、思い出ですから。 3万入れても思い出ですから、3万倍入れても。もうお前あれで投資家志向止まったよね。僕は3倍欲しいですよ。まあ僕も欲しいですよ。10万とか出て欲しかったですけど、しょうがないですよ、はい、こればっかり。まあまあまあ、まあ、はい、はい、じゃあちょっと入金しますね。はい、入れてください、お金たくさん入れてください。はい、入金3万円で、はい、はい、では3万入れます。はい、はい、成立しました。ありがとうございます。はい、じゃあ皆さん、後ほど。はい、ということで、これなんとですね、枠なりとなりそうです。ボートレース琵琶湖ルーキーシリーズ第20戦スカパー JLC 杯シリーズ2日目、今節はダブルドリーム戦、今日2日目のジュニエスもドリーム戦、シトエドドリームです。シトエドとは YouTube や Twitter などでボートレースの予想や情報を発信するシトとエドセポネさんの名前を冠したレースとなります。予想を配信してるらしい。予想は俺ら配信したことないよね。いや、まあ、まあでもまあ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 、その生配信とかで。ああ、まあ確かに確かにね、うん、一見予想屋のように聞こえる。聞こえるよね。なんか有料販売してるみたいなさ。やめてよ、当たんないんだから僕ら。そう、シトとエドセポの永遠の120番人気とか言ってくれたらもう完璧だったよね。 それちょっと提案しとくべき。あ、しとくべきだったね、うん、確かに。ということで、我々の買い目は、はい、こちらです。今出てると思いますけど、こちらあれですよ、やっぱまあさすがにね、澤田選手を絡めた船券と12124と146、まあ、全2461、はい、しかもね、あの3号艇の板橋選手がね、これいらっしゃらないからね。そうなんですね、これも残念でしたが、はい、まあ怪我ということで仕方なかったというところでございます、うん、はい、ということで、まあどうなるかですよ。まあでも本当慣れ、どうなるかもう知っての通りなんですけど、はいはい、これね、いや正直さ、いや、あのね、澤田選手スタート悪くなかったんだよ。何度見ても別に澤田選手が悪くなかった、うん、何が悪かったかって、隣が黒の選手めちゃめちゃ伸びてる。そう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 、これはね、相手が悪い、うんうん、でしかもね、まくられちゃったらまあそりゃこうなるわなって感じ、うん、だってこうな、残せないもん、まくられちゃったらね、基本的に、うん、でこれさ、あの生配信でもちょくちょくこれ言ったけど、うん、その黒野選手とそのルーキーシリーズ始まる前ちょっと電話で話したわけよ、はいはいはい、よろしくお願いしますよ、ドリームあの、はい、メンバーの一人として選ばせてもらいましたって言ったら、はい、1号艇誰ですかみたいな感じで、多分澤田選手になると思いますみたいな話になったら、はいはい、絶対刺しますって言ったわけ、はい、刺してねえからね。余裕でまくっちゃったね。そう、刺すなら21あったもんね。21あった、そうそう、まくり、まあまあでもこんなモーターよかったら、だからこれあれなんだよ、あの当てに行こうとしたら、で主観が一切なければ多分澤田選手あっても勝ってないんだ。勝ってない、勝ってない、勝ってない。でもちょっとね、あの地元のルーキーだって選んじゃった限りこれ買うでしょ。これで外して勝ってたらいよいよ俺ら終わりだ、終わりだよね、とこなんで、まあ仕方ないです。まあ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 、はい、せめて2着っていうところで予想したけど、2着にすらと、そうまくりじゃなかったらこれ2着あったと思う、ね、あったかもね、うん、でしかもさ、ちょっとターンマークはさ移動してたから、うんうん、まあまあなんとかバイブスでなんとかなんじゃねえかなと思ったんだけど、さすがにちょっとね、相手が悪かったとしか言いようがないですね、これは。でしかもさ、これ新海選手、うん、まあ結果2着だったけどさ、下手したら1着になりそうだった勢いじゃん。いや、ベラボーに出てるよ、だって多分これ、うん、黒野選手よりモーター出てるからね。そうだね、の追い上げとか見てると、いやー、これで板橋選手がいた、まあ、たらればだけど板橋選手がいたらどういう風になってたのかなっていう。それでもまくってたでしょ。まあまくってたね。でも黒野選手おめでとう。いやー、よかったです。澤田選手は逆に、うん、ね、ここからさらに強くなってほしいので、一生応援しますから。そうだ、それでも俺らは一生応援する。はい、頑張ってほしい。まあコルシアムドリーム、シトエドドリームと2つやってまいりました、はい、やってもらいま、結果はこちらです。5万円負けました。あの本気熱くなっちゃった、たぎったよね、うん、ただね、あの今回こういうふうにコルシアムドリーム、そしてシトエドドリームっていうのが実現したのも、はい、ひとえに視聴者の皆さん、はい、そしてコルシアムで共演していただいてる、まあ、演者さん、タレントさんの皆さん、そして琵琶湖のね、施工者さんのおかげだと、はいはい、思います、思います。本当に今回こういった機会をいただき、はい、ありがとうございました。ナイスの結婚式みたいな感じです。ってほしい。なんで感謝の気持ちのさ、一つや二つ言わせてよ、ちょっと。ひとえにとか。じゃあなんだお前、三つの袋でも言おうか、俺、じゃあ大切な。船券予想で大切な三つの袋みたいな。大丈夫よ、お腹いっぱいです。最後までご視聴ありがとうございました。
もしこの動画が面白いと思ったらチャンネル登録よろしくお願いします。他にもおすすめ動画がいっぱいあるのでそっちもチェックしてね。ではまた。